コーンスープの缶のやつってさ、無性に欲しくなる時があるよね。冬に自動販売機見た時とか、あったかいの何にあったら買いたくなっちゃうね。最初はカイロ代わりに手を温めて、次に中身を美味しくいただいて、最後に残った粒が取れなくてイライラするまでが一連の流れだよね。一応調べてみると綺麗に飲む方法が紹介されてたりするけどね。へえ、どんな方法なの？飲む前にコーンスープ缶をへこませてから飲むんだって。なるほど、へこませてね。あれスチール缶じゃなかった？スチール缶だね。無理じゃない？無理だね。あとは飲む前によく振って回転させながら飲むといいらしいよ。それでも1、2粒残っちゃう未来が見える。